の問題が分かったらポケモン博士、ポケモンクイズ。この鳴き声のポケモンはどれ？答えは1番。この鳴き声のポケモンはどれ？答えは4番。この鳴き声のポケモンはどれ？答えは4番。ここまで全問正解なら登録して教えてね。この鳴き声のポケモンはどれ？答えは2番。